はようございます。今4時35分、羽田行きのバスの始発は4時40分です。ここは新宿のバスターミナル、バスタ新宿です。羽田空港まで1230円のリムジンバス、早朝はこれぐらいしか移動手段はありません。バスの車内も早朝大変空いています。これなんで元取れてるんですかね。朝早く起きましたんで、これでバッタリ倒して一休み、20分ぐらいで羽田空港まで行ってしまいます。早いもんです。早速湾岸あたりまで出てきました。そこで航空券を購入、まだ買っていません。これから買います。当日空港で買うと JAL の場合は大幅に安くなります。沖縄那覇空港まで25歳以下であればスカイメイト22,210円、まあ LCC よりは高いですけど、普通に買うと4万ぐらいしますんでね、大幅に安いもんです。しかし空港は朝早くから大変混んでいました。おかげさまで JAL グローバルクラブにしてもらいましたんで、空いているところラウンジで朝ごはん、ご飯はなかったな、ジュース飲んだだけです。ご飯は多分那覇空港までお預けでしょう。朝早い時間はまだ空港の中でも売店など特にやっていません。このラウンジで、まあ、ほとんど人もいなかったんでね、休んでてもいいんですが、まあでも退屈なんで先に乗り場の方に降りてきました。マッサージチェアがあるんで、今までやったことはなかったですけど、やってみることにします。もぐもぐやってんのはね、ただ癖です。なんかやってるわけじゃありませんが、結構このすごい振動が来るんですよね。ガタガタしているところでちょうど呼び出しがかかります。優先搭乗のお客様、今日は早く乗ることにしました。まあなぜかというと、今日の飛行機はですね、国際線仕様のやつでして、こんな感じ、ビジネスクラスの席で行けるんですね。まあ、ビジネスクラスの席だからって言って高いお金取られるわけじゃなくて、通常よりたったプラス1000円でいいわけです。沖縄まで国際線のビジネスクラスの席、これはね、国内線のファーストクラスの席より快適でしたよ。ばったり奥まで倒してぐっすり眠りました。もうほとんどね、寝てる時間だったんで、もう気にならなかったですね。沖縄まで2時間半ぐらいかかったと思いますけど、寝てるだけでついちゃいます。いや、これは快適でした。だから足りない睡眠時間も飛行機の中でバッチリ補いました。10分後の飛行機もまた続いて到着。私の乗った便は臨時便だったんですよね。でもね、これは那覇空港着いたところなんですけど、残念ながら飛行機が遅れて着きましたんで、美ら海水族館の接続のバス乗ることはできませんでした。沖縄そばと書いてあります。まあこれですね、本格的なやつかなと思いますけど、ちゃんとした沖縄そばをいただきます。まあこれは代わりに朝ごはん、もともと朝ごはんは空港で食べられない予定だったので、一体どこで食べればいいんだろうと思っていたのですが、まあバスが、乗り継げなかったならば、逆にまあ飛行機に降りてすぐにシークワーサージュースと一緒に飲むことができ、これもこれで良かったです。沖縄そばってのはこういう豚の角煮みたいなのが入ってるのが特徴で、必ず入ってますよね。麺もあっさりしていて美味しいし、豚の角煮は逆にこってりしてるというの、大変柔らかく箸で切れる美味しさです。いや、これはね、良かった。しかも意外と量が多くてお腹いっぱいになりました。食べ終わったところで、そしたらじゃあバスに乗り込むか。でもまだ時間がちょっとありました。バスは1時間おきに出ていますんで、さっきちょうどギリギリ乗り継げなかったならば1時間後になってしまうわけです。お昼を食べる時間はないと思うので、バスの中で食べます。佐賀牛カレーパン、全然関係ないんですけどね、那覇っぽいものは外で売っていなかったようです。世界一と世界初がここにある。世界初のジンベエザメの飼育かな、なんかそういうやつかな。世界一は水族館の大きさです。現在はマイアミかなんかにもっと大きいのができたようですけど、2005年まで美ら海水族館は世界一大きかったようです。その美ら海水族館監修の水槽がありました。お、一番大きいお魚、サザナミヤッコ。これですね、オスの、上のヒレの部分が後ろに伸びる、これスレッドというんですが、これが長く伸びている魚はすごい価値があるんですけれど、これはもうめちゃくちゃ長い、こんな長いの見たことがない。那覇の玄関、空港に飾るには立派なお魚でした。そしてまたこちら、これなんていう魚だか忘れましたけどね、空港でこんな魚飼っちゃうの、どうやってこれ管理してるんですかね。空港の人が餌とかやってるとか、そういうレベルではないと思うので、おそらく専門のスタッフみたいな人がここに来てやるんでしょうけどね。これ那覇空港名物です。たまに魚が入れ替わるような気がしますが、相当立派です。こんな感じの解説をこれから先、美ら海水族館でできたらと思います。水族館まではバスで2時間30分ほどかかります。沖縄のかなり奥地にあるんですね。ですから東京まで日帰りで、まさか沖縄の那覇からね、美ら海水族館日帰りで行くのだって大変と言われているところ、東京から行くのはなかなかないと思いますけど、まあ、でも行けなくはありません。なんと2階建てのバスで来ました。なんかこれ夜行バスみたいな3列シート、なんでこんなバス使ってんの、よくわかんないんですけどね、名物として導入したようです。前を走る軽自動車がもうまるで簡単に蹴散らせそうな子供に見えます。那覇の中心部を抜け、バスの移動時間は大変長いですから、路線バスですけれど途中の休憩があります。沖縄の高速道路を通ってサービスエリアでの休憩、海がよく見えました。この辺りが名護市です。確かそうだな、まだかな。
沖縄の名物サンピン茶、自販機で買うことができました。沖縄ポッカと書いてありますが、沖縄では飲料とかそうですけどね、結構独自の販売形態をとっていて、専用の子会社、沖縄県だけ別会社とすることがあるようです。バスの移動時間も長く、もうお昼です。さっき買っておいたカレーパンが役に立ちました。東京から今12時10分、ちょっとバスは遅れて着きました。那覇市内の渋滞がひどかったからです。帰りも渋滞を見越すと少し早めに帰る必要があります。ちょうどいいバスはこれです。13時18分、あと1時間8分ここに滞在することができます。つまり、たった1時間で水族館を見て帰らなければいけません。こちらの水族館は平均の見る時間が Google によれば2時間ぐらいだということでしたので、私は、ね、逆に魚が好きだからじっくり見たいのかというと、もちろんそうなんですけれど、でも見るコツもよく押さえているからすぐ出ることができるはずです。大人料金は1850円。結構無料の、ね、場所なんかもありますので、時間経ってもいろいろ楽しめると思いますよ。さてこれ早速こうね、お魚人手に触れますコーナー、魚は触れないけどそういうのあるんですが、これ人手がねめちゃくちゃ大きい。こういうコーナーっていろんな水族館にありますけど、こんなに大きいの？そんな感じでしたね。もう大物が揃っていて、チュラウミ水族館の威力を早速ここでも感じることができました。そして入ると次、こちらサンゴの水槽。多分素人の人はね、あ、これ見て綺麗だなぐらいしか分かんないと思うんですけど、私お魚マニアですんでかなり詳しく解説できるんですが、奥からやってきたこのお魚、チョウチョウウオというんですけれど、好きな食べ物はサンゴです。というか基本的に海ではサンゴを食べて生活しています。ですから熱帯魚を飼育するときね、そういうチョウチョウをサンゴを食べる魚とサンゴを一緒にするというのはもうご法度なんですよ。ありえないことです。サンゴとは一緒に飼えないというふうに言われているのが普通なのですが、でそれで食べる魚をその中に一緒に入れて飼う、信じられないことをやっています。チョウチョウは海水魚の、お魚部門での花形、サンゴは飾りというかね、それはそれでまた花形というわけでして、このトゲチョウチョウなんかもサンゴの好きな魚ですけど、どうやってるんですかね。サンゴを食べないように頑張ってうまく教育したか、もしくは食べられてもしょうがない、でもまあサンゴいっぱいあるし、これぐらいなら食べられても平気だという勢いでやっているのか、どちらかだと思いますが、これはもう夢の水槽です。普通の人が見るとね、多分わ綺麗だなぐらいしか思わないと思うんですが、これもまた入り口のところでチラミ水族館の威力を発揮していました。その奥、これはね、なんか口から砂をこう巻き込んで、それでエラから出すというやつでしたが、これがまるでね、クリスマスの飾りみたいな感じで砂を上から適宜巻き散らしますんで、ちょうど雪を降らせるいい演出を自分で買って出ていましたね。なかなか面白い立ち回りでした。チラミ水族館では基本的に、そこでしか見られないものとか、それから独特の光景とかね、あ、なんだかこの風景いいなみたいな、そういうものを見たものだけ皆さんにご紹介しようと思います。そう言いながらね、これは多分他の水族館で似たような紹介したことがあったと思いますけれど、沖縄の海にもいるようなやつね、ハナミノカサゴって言うんですが、綺麗なお魚で派手で目立ちますけれど大変危険な魚です。沖縄には結構危険な生き物が多く住んでいます。やっぱりあったかいところって敵が多いとそうなるんですかね。この魚はヒレが伸びていますけれど、その先のところにトゲがついていまして、この先端の部分ですね、今奥とそれから手前側と見ると、ちょっとわかるかなと思いますが、それに触れますと大変鋭い痛みがあります。毒を持っています。それから同じ水槽に入っているこのゴンズイというナマズの仲間は可愛い形をしていますが、これね、またどっかヒレの先端の部分にトゲがありまして、刺されると激しく痛みます。海にはもうそういう生き物がたくさんいます。特に沖縄県はそうで、泳ぐ時などには本当に注意をする必要があります。こういうのはダイビングで普通に見られる魚です。さてこちらは伊勢エビコーナー。沖縄県には伊勢エビはそんなに多くはないそうですけれど、しかし種類はいろいろいるそうです。別に伊勢にしか伊勢エビっていないわけじゃないですしね。私も海で見たことがあります。お魚、さっき空港で見たのと同じ種類です。サザナミヤコがつっかえています。前を伊勢エビに塞がれてしまったんですかね。後ろもなんかちょっと出づらいのか、ちょっと困り顔です。お魚の魅力はこの顔が少し困っていることにあると思います。どんな時でもちょっと困った顔をしていて、それがなんだか可愛く見えるものです。どうもハマり込んでしまって、エビも鋭い目つきです。これは困った、進むのも戻るのも大変だ、そんな感じのことを思ってるんでしょうかね。しかし、これちょっと目を離していたらですね、普通にスイスイと泳ぎ始めました。あ、なんだ出られたのか、あ、よかったなと思ってね、こう上行ったり下行ったりね、いい丸々太っていていい魚だなと見せたら、また戻りました。あ、なるほど、あそこが好きなんですね。海のお魚というのは結構縄張り意識がありまして、ここが自分のお家みたいな場所を決めます。川と違って、ね、環境が変わりませんから、そういう風になるわけですけれど、そうするとやっぱり自分の場所を定位置を求めますので、そこを中心に活動していただけだったんでしょう。このウツボはなんかちょっと見たことがない、ずいぶん顔が太いウツボだなと思ってね見てたんですけれど、このウツボは大変独特な種のようです。ダイオウ、なんつったかな、ちょっと多分今から説明出ると思うんですけど、ダイオウキ
機械ウツボ、機械島を多分ね、それから取ってるんだと思うんですけれど、これ非常に珍しい魚で、日本で発見されたダイオウキカイウツボはこの1匹だけらしいです。チュラウミだけということを言ってますが、展示してるのはチュラウミだけというだけではなくて、チュラウミ水族館でしか見つかってない唯一の魚なんですね。そんな貴重なものが展示されています。これはね、オトヒメエビです。魚の掃除とかをしてあげるエビなんですね。ゴミとか寄生虫とかを取ってあげる魚なんで、エビなんですけれど、どうも注文がね、殺到しているようです。もしかしたらなんかとんでもないことをやってリコールでお客さんがいっぱい来ているのかもしれません。ところがお客さんはみんな一気に引いてしまいました。ちなみにそのお客さんの中には自分が掃除屋として活躍をするホンソメワケベラもいましたね。やっぱ専用の魚は業者はなんですか、他の例えば美容師さんはね、他の美容師さんに切ってもらうようですけど、やっぱそうなんですね。ちなみに大串の注文が入ったようで、そのために他の魚はみんな散ってしまったようでした。さてこちらはアオリイカ、水族館生まれと書いてありました。チュラミ水族館で生まれたもののようです。実はイカの繁殖養殖というのは非常に珍しく、特にアオリイカは難しいらしいのですが、それをここでこのようにやっています。これね、もうちょっとアピールしたらいいと思うんですよね。チュラミ水族館もそういう技術力の高さっていうもの、チュラミ水族館もこんなに難しいイカの養殖をやりましたみたいな、もっと言っていいと思うんですけどね。水族館でもやっぱりできることできないことがありまして、そういう技術の高さはプッシュしていくべきだと思います。そしてこれ沖縄特有の生き物ヤシガニ、ちょっとこれね、見てわかるかもしれませんけど、人間の手のひらより大きいんですよ。でこれが山の中とかに住んでるんですが、正直ちょっと個人的には気持ち悪い。私も石垣島で一回これ見たことありますけどね、ちっちゃいのを見たことがある。ちっちゃいのは可愛くてよかったですけど、こんな大きいのが出てきたら嫌だなーって感じでした。もっと大きいのもあります。それからこちらはハブクラゲ、沖縄の海にたくさんいて海水浴場などでの被害が最も多い、危険順位では第1位のクラゲなんだそうです。触ると死んだ例もあるということです。そんなんだったらね、もう沖縄の海ちょっとね、私もうアンボイナガイとか怖い生き物がいっぱいいますんで、正直沖縄の海にね、気軽にあんま入る気はしない。まあ魚がいないところだったらいいんでしょうけどね、まあ、そういうわけなんですが、一方でこういう可愛いね、ベラとか南ハコフグみたいなのもおりますんで、まあ、なんだかんだついついね、海の中を覗いてみたいなとも思っています。お魚好きなのにまだまともに沖縄の海の中を覗いたことは一度もありません。これはね、なんつったかな、ミミックオクトパスとか言ったと思うんですけど、こういう風にモノマネダコなんですね。これはヒラメかな、タンフィッシュって書いてありますけどね、こういう風にヒラメのモノマネをしていると思われる様子。確かに、まあなんとなくね、やりたい気持ちはわかりますね。見えませんけど、努力だけは認めてあげます。こちらイソギンチャクのマネ、それはその辺にしとくといいと思いますよ。ということで前置きが長くなりましたが、これがチュラミ水族館の一番の名物、ジンベエザメです。魚の中で一番大きいのはジンベエザメだそうですね。ジンベエザメの飼育は非常に難しいとされていて、私の住んでる横浜の八景島シーパラダイスでもついこの間飼ってたんですけど、でも海で拾ってきて半年間で死んでしまったんじゃないかな。でそれから他にもね、前にも横浜で飼ってたことありましたけど、やっぱりそんなに長くは生きていなかった。水質の変化に非常に敏感なようです。このチュラミ水族館の水槽は確かこれが日本一大きい水族館の水槽だったと思うんですが、まあ、それだけ巨大なので、やはりそれだけ水も多いとね、安定しますから、魚飼うのにね、重要なのは大きな水槽でとにかく飼うことなんですけど、その分だけ飼育もやはりしやすくなるんでしょう。なおジンベエザメはこれだけ多くの観客を集めている通り、相当儲かる魚だと思われまして、まあ、八景島も多分ね、それでジンベエザメをたくさん導入したがってんじゃないのかなって気もするんですけれど、これ原価償却って分かりますかね。私大学で会計学やってますんでね、ジンベエザメほどの高級な魚だったら多分買い取るのに結構お金もかかるだろうし、原価償却とかどうするのかなと。やっぱね、原価償却するんですね。で死んだら特別損失に計上して、それで会計処理をするそうですけど、やっぱそうなるよな。耐用年数もね、一応省令で決まってるらしいですが、生物の場合は、全部では10年で原価償却するそうです。いくらで買ってきたんでしょうね。ちょっとそういうのは気になりますが、まあこのぐらいの話にしましょうか。他にもこれ、糸巻きエイというのかな、まあ、いわゆるマンタ、いや、いいですね。ボーイング737みたい、飛行機の、ギューッとこうエンジンをこう、なんかね、こう、滑空していくときの音を脇にこう、つけたくなります。なんかこう、飛行機よりも古い割には、ね、マンタの方が飛行機より古いわけですけど、デザインはね。あ、やっぱこういうところからもゲイラダコとか影響は受けてんだろうなって感じですね。飛びやすい形をしているようです。ジンベエザメばっかりに目を取られるんですけれど、その周辺に飾られたこの生き物もかなり見応えがあります。というかこんな上の方をああいうエイが泳いでるのってなかなか見ませんけどね。マンタは上飛ぶのかもしれないけど、丸いやつなんか下にいるイメージですが、
ジンベエザメは餌やりをする光景がとても可愛いのでね、あの大きな口をガパーッと開けてね、それであの水をザーザー吸い込みながら、あのオキアミなんかをあの吸い込んでますんで、掃除機みたいな食べ方するんですけど、ぜひ可愛いので視聴者の皆さんも、今回は私1時間しかないですから見ることはできませんでしたが、多分餌やりコーナーみたいなのあると思うんですよね。そういう時間を使って、これこのこの口ですね、カパッとこう開けて吸い込んでるのを見ていただければと思います。私もね、見たことはどうかな、別の水族館で、能登島水族館だったかな、ありますよ。バカっぽい顔してますけど、実際にそれほど頭は良くないようです。非常におとなしい性格で、人間に対しての危険はないそうです。サメコーナー、他にも危険なサメをたくさん飾っています。サメの骨格、なるほど、ギザギザしててね、すごいですけれど、これジンベエザメですが、ずいぶんちっちゃいジンベエザメだったんですね。全長わずか6メートル。ジンベエザメの口はあのプランクトンとかをね、こう吸い込んで食べるのが普通ですから、まあ、そんなに鋭い歯とかはなく、吸い込まれない限り人間もそんな危険はないんじゃないですか、多分ね。こんな串みたいな触り心地でしたよ。その周辺にもサメがいっぱい飼われていました。これはね、何だったかな、忘れましたけど、あのホーチローザメではないんですが、ちょっとこれはまたやっぱりこう見ると目がね、もうサイコパスの顔してますよ。やばい、こう下の砂のところをこうスレスレで血の匂いを探し嗅ぎ回ってるんでしょうか、まあ分かりませんが、ちょっとジンベエザメと違って可愛いって感じではなかったな。ジンベエザメもサメなんですけどね、うわー、なかなかこういう怖いのは見ませんが、海の中でこいつに出会ったらちょっと血の気が引くでしょうね。クマみたいな感じかな。一生こいつらと分かり合うことはなさそうです。水槽の中でおとなしくしてもらいたいと思います。だいたい見物はこれぐらい、意外と1時間でも満足して見終わることができました。まあ本当はカメコーナーとかあったんですけどね、ウミガメ館があの徳島にありましたんで、前に見たしいっかなみたいな感じで、基本的な見どころは全て押さえたつもりです。さて、そして大急ぎ、これからバスに乗らないと明るい時間に東京に帰ることができません。東京で仕事の予定がありますんでね、ちょっとあんまりゆっくりはできないんです。まあ本当だったらあとまだ2、3時間は沖縄にいられるはずですが、ちなみにバスなんと乗り遅れてしまいまして、じゃあしょうがない、タクシーで名護市役所まで行けば追いつくだろう、でそこから那覇行きのバスに乗ろうかなと、まあ、そういうことを考えてたんですけど、バスの方もですね、遅れてきましたので間に合いました。ちなみになぜ乗り遅れたのかというと、ジンベエザメが可愛くてずっと見ていたからです。なんともバカバカしい話ですが、まあ、乗り遅れた時の対策ぐらいは考えてありますんで大丈夫です。しかしバス停まではとりあえず走ってみましたね。まあ、とりあえず走って正解だったんですけどね、おかげでめちゃくちゃ暑くなりました。途中でパーリーピーポーがいっぱい乗ってきて、バスも満員になります。千葉県バス協会、これ千葉で走ってたんですね、このバスは。遠くの景色を見ると、遠浅の海岸、近くには砂浜もあります。そんなところに船がこっちへやってきました。こんな浅いところでね、あの船をこうやって動かすの結構難しいと思うんですよ。下手すると座礁を乗り上げちゃいますから、これは難しいことやってるんだな、よく分かりました。これ途中のまた休憩をしましたんでね、その時に買ったサーターアンタギーです。黒糖を使った味付け、なんていうのかな、これね、どっかでこういう味の食べ物を他に見たことがあると思うんですけど、他にちょっと思い出せないんですよね、こういう感じの食べ物。それからもう一度買いました、サンピン茶、要するにジャスミン茶と同じです。これもまた沖縄特有の子会社、沖縄伊藤園、いいですね。これね、外側が黒で内側が白いのがまたいい。残念ながらバスがあの、なんだ、遮光フィルターみたいなのかかってますんで、青い景色になりがちです。なもんであんまり美味しくは見えませんけど、美味しかったですね。これ1個ね、100円ぐらいで簡単に食べられますんで、沖縄県ではまあ菓子パン感覚で食べるのいいかなと思います。サンピン茶、これもね、また進みますよね。甘いものとお茶の組み合わせというのは、もうこれは、100% なんつうの、まあ、素晴らしいものは、まあ、当たり前ですね。これがですね、今、古島という駅に着きました。バスは那覇市内ではすごく時間をかけて走ります。もうすでに遅れていましたので、ここからモノレールに乗ると15分ぐらい早く空港まで行くことができます。実はもう飛行機の出発までギリギリでした。那覇空港に到着。でも大丈夫です。時間に余裕を持って一路到着することができました。帰りは諸事情により全日空。残念ながらこういうわけでして、出発は55分遅れ。うわー、今日55分遅れだけは痛い。東京で用事があるから、だから早く帰ってきたのに、あ、結局55分遅れか。まあ仕方ありません。まあその用事はね、どうにでもなりますんで、なんとかしたんですけれど、しょうがない待ち時間の間、もう一杯沖縄そばです。ちょっとさっきとはまた違うようですね。入っていた魚の練り物など雰囲気が違いました。
これはまた豚の角煮かなり大きく入ってますんで、実はね沖縄そばはそんなに安くはありませんよ。駅の立ち食いうどんそばがまあ大体3、400円で食べられるかなと思いますけど、この空港の沖縄そば立ち食いで700円でした。まあでも中身充実してますんでね、ラーメン一杯みたいな感覚かな、悪くはないと思います。チャーシューよりも厚いですし、それからもともとは沖縄そばは食べるつもりなくて飛行機の中でとりあえず食べようかなと思っていた豚まん、まあ豚まんってどうですかね、匂いするからなと思ったんで、乗り込む前に全て食べきってしまうとは思っていたんですけれど、これはアグーとか言ったかな、沖縄のブランド豚を使ってるもの、もちろん美味しかったです。空港はかなり混雑してまして、まあ、ベンチもとりあえず空いているところに座れましたので、そこに座りながら、あまりゆったりした食事ではありませんが、美味しいものは美味しいです。まあ、おかげで飛行機が遅延したので、いろいろと食べ物を増やすことには成功しました。まあ、この豚まんぐらいかなと思ったんですけど、他にも名物をたくさん買い込みましたので、まあ、とりあえずまたあとは飛行機の中で食べることにします。伊丹行きの飛行機が出て行って、ようやくラウンジというか待合所も着いてきました。帰りの飛行機はこれです。ボーイング777というのかな、ジンベエザメみたいな顔してますけどね、遅れたことも大して申し訳なさそうには思っていません。それはね、九州の雨が原因だったみたいです。東京でも豪雨だったのかな。ちなみに全日空を帰りにしたのはこれです。機内販売っていうのがありますけど、機内販売の無料券を持ってまして、お財布を買いたかったんですね。結局いろいろあって買えませんでしたが、まあ、飛行機であとはじゃあさっさと帰るだけ、まあ、予定通り55分の遅れです。まあ、これ予定通りというのか分かりませんが、とりあえずそれより遅れることがなかったのでまあ安心です。全日空の場合飛行機で Wi-Fi を使うということはあまり期待できませんので、まあ、使えることにはなってるんですけど、ね、使えた試しがないのでまあしょうがない。東京に必要な連絡は全部済ませておきました。これで下の沖縄の景色、今日は曇りでしたから海はあまり綺麗に見えませんでしたけど、まあ、でも十分それでも綺麗だったけどね。大東寿司、南大東島の名物だそうです。沖縄県の沖縄本島東側にある島です。これなんかね、伊豆諸島で島寿司とかね、それから別港とかいうお寿司ありますけれど、それと似たような感じ。こんなところで沖縄でも似たようなものがあるんだ、ちょっと食べてみたから。これね、600円で空港で売ってた駅弁みたいなやつでしたね。沖縄本島の東方約392キロ、沖縄県って広いですよね。300キロ東に行ってもまだ沖縄県なんですよ。すごいなと思います。この南大東島は新潟県からコシヒカリを持ってきて、そしてサワラを乗せてからしなどを使ったそうです。多分なんですけど、もともとね、伊豆諸島の島寿司と同じならば、わさびが手に入らなかったのでからしで味付けたみたいなやつなんじゃないかな。こんな感じ、独特のタレに漬け込んで食べます。私はちょっとそのわさびは苦手なんで取ってしまいましたけど、これがね、めちゃくちゃ美味しかったの、びっくりした。見た目ちょっと乾いてて、なんかスーパーの寿司みたいな感じしたでしょ。でも多分もともと保存食だから、その食べ方でも美味しくなるように作られてるんですよね。どんどん食べてしまった。これ2つ買ってもよかったな。1箱600円で、それほどこの手のものとしては高くありません。那覇空港に今後行くときは必ず買いたいと思います。しかし寿司を食べ終わったんですけど、まだですね、まだ食べ終わってなかったか、こんぐらいの状態で、まだ、まだ沖縄県に、意外と東京遠いんだなぁと思いますけどね。他にも食べ物を買ってありますんで、暇つぶしには困りません。海ぶどうです。海ぶどうってのは私もね、中学生ぐらいの時に私の祖母がお土産で買ってきまして、その時私海の魚持ってたから水槽に入れてみたんですね。そしたらね、海ぶどう増えましたよ。まあさすがに食べませんでしたけど、ぷくぷくとこう気泡をつけてね、毎日膨らんでいく様がなかなか面白かったです。こんな感じ、プチプチの食感が独特です。口の中で磯の香りがします。これね、丸い泡の中に海水みたいな感じが入ってますんでね、なんかだんだん海水を食べてる感覚になってくるんですよね。まあ、そういうわけでちょっとしょっぱすぎるので、イクラみたいな感じで真水につけたら膨らむのではないかとふざけて入れてみたんですが、しかし全然膨らみませんでした。まあ、食べ物で遊ぶというよりは実験だと思ってもらいたいですね。下のあたりにこう脇に伸びている芽がありますが、これを使って脇にこうちょっとですね、海ぶどうの子供みたいなのをまた増やして、そしてどんどん繁殖していく。海藻はそういった増え方が多いです。これ青じそドレッシング、ドレッシングがついてるの最初気づかなかったんですけどね。これかけて食べるとまた違ったさっぱりした風味、こっちの方が食べやすかったかな。多分ね、ビールとか飲むそれが好きな方にはおすすめできると思います。ちょっと一人でこれ全部食べるのは正直多くてしょっぱすぎましたけど、おつまみとしてはかなりふさわしいような味がしましたね。他にもいろいろ買ってあります。紅芋タルト、それからチンスコウです。紅芋タルトもチンスコウも沖縄県の名物としてご存知の方が多いと思います。どちらももちろん美味しいですが、特にチンスコウは安いです。これ確かね、6本入ってたかな、それで、108円だったと思うんですよね。ちょっと安すぎる。
チンスコーは、ベニオタルトはまあ有名なこういうやつです。特にこれ以上何か言うことはありませんが、まあ、認め通りの美味しさ、ベニーモは沖縄県の特産です。食べてるとね、ボロボロこぼれますんで、まあ、ちょっと食べてるところのシーンを皆さんにご覧に入れたかどうかなんとも言いませんが、チンスコーもね、結局持って帰って遅れたお詫びに相手の人にね、これ渡してしまいましたんで、チンスコーは特に私はこの時は食べなかった。2つ買ってくればよかったなと思うんですけど、これね、沖縄県のお土産の中で、まあ、ベニーモタルトも人気ありますけど、チンスコーも同じぐらい人気ありますんでね、安い、お土産って基本高いじゃないですか。でもチンスコはお金かからないし、それからしかも美味しいんで、ケチってもね、相手の迷惑にもならない、ほんと素晴らしい食べ物だなと思いますよ。まあ、ともかく1日で美ら海水族館行って帰って楽しむこともできるのは分かりました。行きの飛行機ビジネスクラスでゆっくり寝ていきましたので、全然疲れることもありませんでした。そしてまたもうちょっと本当はね、3時間ぐらい沖縄の滞在を延ばすこともできたんですよ。私は用事があってちょっと早く帰ってしまいましたが、まあ、もうちょっとゆっくりすれば多分首里城とかそういったところも見に行けたはずです。リムジンバスであとは帰ります。ちなみに明日ですが、東京成田空港からホノルルまでもう一度全日空に乗ることになっています。次回はハワイ旅行、お楽しみに。よろしくお願いします。